劇場へようこそ。今日は君の初フライトの日だ。説明をよく聞くほど難しいからといって息をなくさないように。では始めよう。飛行機が離陸するには十分な速度が必要だ。今エンジンパワーを全開にしている。もうスロットルを離してもいいの。飛行機が加速する。速度が十分に上がると機体は行く地面を歩く。上空を使えばより早く離陸できる。これで機体は浮かんだ。滑走路に舞い戻らないよう十分に速度が上がるのを待つ。それからランディングギアとフラップを収納する。陸完了。機体はオーブンへと飛び立った。離陸に上手前に航空機の操作に関する知識を復習し、まず情報だから。これは L と呼ばれる。その前の通り、この動力は上昇と下降に用いられる。自分で試してみたまえ。徐行弾を手前に引くと機体は上昇する。昇降弾を前に出すと機体は下降する。簡単だろ。次は L の操作だ。L は機体を左右にバンクさせるのに用いる。この操作を行うと片方の翼のエルロンが上に上がり、反対の翼のエルロンが下に下がる。やってみたい。次はラダーの操作。宇宙船や地上での移動時に用いられる。ただし慎重に。自分で動かしてみたまえ。離陸準備は整った。今度は自分飛ばしているんだ。スロットルレバーはエンジンパワーを制御する。スロットルレバーを前方いっぱいに押し出す。機体が加速を始める。現在のエンジンパワーがパーセント表示される。加速時は機体に十分注意すること。離陸後、ランディングフラップの収納を忘れないように。ランディング分解したなど機体の速度が失われ調整が低下するからだ。初の離陸だ。実際航空機の操縦技術の中でも離陸は難しい範囲だ。常に高度に注意を払うことを忘れるな。特急高度計が来るな。それはエルロンだ。すでに説明した通り、このロール角をこれを使えば割れるロールも可能だ。割れるロールをやるのはない。機体を整備させてみる。いいぞ。次はラダーだ。ここで機信号をわずかに修正できる。だが調整回数のまだ十分じゃない。それだな。これは機体速度のコントロール方法を説明する。上昇して高度を上げれば機体速度は低下し、して高度を下げれば速度が上がる。速度っていうことは戦闘を勝利する鍵となるからな。当然だが、どれまでも速度がコントロールできる。離陸へは速度を得るためにだ。エンジンパワー速度が出てくる。試して。エンジンパワーを増して変更速度に。
上げ続けるように注意すること。連装備として突進する可能性がある。機械化にさせるのは簡単だ。正解にはエルの評価を用いる。まず機体を左か右にロールさせる。次に操縦桿を引いて旋回。説明をよく聞くこと。難しいからといってない。では始めよう。飛行機が離陸するには十分な速度が必要だ。エンジンパワーを全開にスロットルを離してもいいだろう。飛行機が高度が十分に上がると機体は地面を離れる。詳細はより早くにそれからランディングギアのフラップを乗る。機械は大きな飛び立った。操作する知識を復習しよう。まずは消防だから。その後に攻力は上昇と下降に用いる。自分で試してまえ。昇降がを手に機体は上昇する。昇降がを前に倒すと機体は下降。簡単だろ。次はエルロンの操作だ。これは機体を左右にバンクさせるのに用いる。この操作を行うと片方の翼のエルロンに翼のエルロンが下に下がる。やってみたまえ。